こんにちは、速稼塾の久保です。イーサリアムね、イーサリアム価格上がってきてますね。なんか50万にすぐ行きそうですね。いや今日はねちょっと出来すぎな値上がりだったんですけども、先ほどねちょっとこうシークレットミーティングを終えまして、こうなんでねイーサリアムが私100万まで行くのかってことをしっかりとお話ししました。100万どころではなくて200万かなっていうふうに私の妄想では思ってるんですけども、まあ抑え気味にね、抑え気味に申し上げまして、まあ、100万というふうに言わせていただきます。実際は200万にもタッチして140万ぐらいが適正価格でしばらく落ち着くんじゃないかなと思いますけども、ちょっとね詳しいことはここではお話できません、すいません。私暗号通貨とかについてもそうなんですけども、投資に関してはほとんどテクニカルなんですね。で特別な情報とかはないという前提でお話してますし、そういうふうなシークレット情報があったりなかったりするんですかっていうふうに聞かれますけども、いや本当にないんですよ。本当にないんですけども、イーサリアムについてはちょっと違うんですね。イーサリアムについては、あ、なるほど、そういうことだったら、そういうところが協力するんだったら、そういう名前が出るんだったら、そういうふうなバックボーンがあるんだったらっていうふうなことが次々とあるんですね。ただこれはねちょっとお話していきません、すいません。不確定な情報もありますんで、鵜呑みにされるようなね思考の方とかが多分たくさんいらっしゃると思いますので、そういう場には私はお話ししません。それからですね、これがどんな結論になろうとも、どんな結果になろうとも、自分で決めたことっていうふうな自己責任のね原則に入ってないなって人にもお知らせできません。それから十分な余剰資金がない方にもお話しできません、申し訳ありません。ギリギリのお金でやってるとかね、イーサリアムが一発当たったらそれで何かをしようみたいな、イーサリアムの値上がり益頼みで何かを考えている方、仕込んでいる方にはちょっとお話できないんです、すいません。そのぐらいイーサリアムの情報は、私としては大切にしていきたいなと思いますし、宝くじみたいにイーサリアムにちょっと触れてほしくないところもあるんですよね。やっぱりすごい仕組みですよ、イーサリアム。そこまで考えて作られていたのか、そしてこれからもねディテールを細かく埋めていくのかなとか思ったり、それを限られた方とかね、それからある富豪ね、これねちょっと名前が出そうですけども、そういうところに持っていって新たなる資金投入を、まあ、約束させようとしてるのかって思ったらちょっとワクワクしますけども、結果はどうなるか分かりませんからね、分かんないですよ、XRP に向けられたなんか一定のね訴訟とかがイーサリアムにグッと来るかもしれないですね。いやそもそも暗号通貨全体が国の規制、そして国際的な規制にあって効力を失うかもしれませんからね、分かりません。でそういうの全部想定できないことも想定して、自分の分からないことも起きるかもしれないっていうふうに覚悟してやるのが私は投資だと思いますし、玉石混合の暗号通貨のこの黎明期にかけるものだと思います。ビットコインね、私ね1億円ぐらいいくと思うんですよ、1億円ね、余談ですけど。イーサリアムはやっぱりねその後に続く、第二世代型通貨としてこのビットコインとイーサリアムはしばらく生きてると思います。ただ第三世代型の量子コンピュータ体制の優れた暗号通貨が台頭した時は、おそらくですねビットコインといえどもイーサリアムといえどもその地位を明け渡す時が来るんではないかなと思いますけども、その時期はまずは第三世代型の暗号通貨が台頭していく時にまずはね拮抗するような時期があるんで、はっきり分かるんではないかなと思います。今日はこのぐらいにしておきましょうか、ね、暗号通貨のことはねやっぱりねしっかりと発信しているとしっかりと情報が送られてくるんですよね。その中で整合性の取れていないものが長い年月をかけてどんどん剥離していって、そしてその他の情報現象っていうのはしっかりとしたね裏付けをもとに、しっかりとした裏付けって言っても人によって違いますからね、私なりの裏付けをもとに解析して情報のレベルを上げていくと、そこにいるのは他にもね情報のセンスを磨いた人なんですよ。あなたもそうでしたかみたいなね、そんな方に出会えたりとかね、それ芸能人に会うよりも貴重なご縁をいただきましたね。まあちょっと長く話すとまたボロが出そうなんでこの辺にしときますけども、いや私はねイーサリアム抑え気味に考えて100万ぐらいかなとは思うんですよ。ただ私も目標金額設定がありますんで、そこまでいったらイーサリアムからも離脱します。その後にどれだけの利益が見込めそうであっても離脱します。リップルもそうでしたからね、リップルは現在私がなんかね全部売却した後に値下がりしてますね、これはねうまく離脱した人がいるのを私ね
クジラマーケットキャップで見てますからね、さすがだなというところがあります。リップルどうなんでしょうか。それは誰にも分かりません。何が要因して買いの流れが起きるか、何が要因して売りの流れが起きるのか、これ分からないんですよ。それはね、どんなね上級者でも仮説を裏切られるのが投資ですからね。ということで本日はちょっとイーサリアムについてね、謎めいたことを話してしまいました。もう二度とこういうことを話さないと思います。今日ねお話できた方本当お疲れ様でした。すごいでしょ、すごいでしょもう話しませんからね。では失礼します。